待たせ。ボスクマさん、この自転車はどうしたんですか？これもアメリカから持ってきた。アメリカから直輸入の直輸入で2人乗り自転車ですか？お客さんに乗ってもらおうと思って。ああ、場内でこの自転車にお客さんが乗ることができると。とりあえずクマさんと試乗。クマさんどうでしたか？いや、怖い。で、今日はこの自転車の動画ではないんですけど、じゃない。今日はヴィンテージハーレーについてあまり詳しく知らないハーレーに憧れてるよっていうお客さんなんかにヴィンテージハーレーについてちょっと入門編ということで説明の動画を撮りたいと思ってるんですけど、お時間よろしいですか？じゃあお願いします。こんにちは、オールドマックスボスです。工場長の熊です。今回は入門編ということでどんな魅力があるかとか視聴者さんから質問もいただいてますので、その辺の回答なんかも含めて今日の動画、やっていきたいと思います。簡単な質問というか入り口の質問いただいていまして、運転が難しそうですが誰でも乗れるんですかという質問が来ています。オートバイに乗れる人であれば基本誰でも乗れるんで、古いハーレーっていうと手のクラッチとか足のクラッチもあったりとか、知っている人とか知らない人とかいると思うんですけど、昔のヴィンテージハーレーは足のクラッチで、この頃はカスタムして足のクラッチにする人がいる。少し車のようにはいかないところもあるけど、慣れれば。じゃあ怖がって買っちゃって練習してもなかなか乗れなくて、最終的にもうこのバイク乗れないなって言ってやめちゃうようなこととか、そこまでのことはないんですか？それはよっぽどない。じゃああんまり乗れるかどうかっていうのは気にせず、バイクに興味があって乗りたいっていうふうに思ってれば練習して乗れるようになるものだっていうことで、だいたい1日でここで試乗をして乗れなかった人はいないかな。掛川 USA ビレッジのこの駐車場とかで練習して、クマさんからレーサー直伝の運転レクチャーも受けられるということで、このお店であれば。次の簡単な質問なんですけど、整備などができないとヴィンテージハーレーには乗らない方がいいですかという質問が来ています。ボスどうでしょうか？整備ができなくてもオートバイ全般乗ってる人はいるから心配せずに乗ればいいんじゃないですかね。クマさんはどう思われますか？絶対壊れないとは言えないんだけど、結局壊れたのをまた直していく楽しみもあって、そういうのも含めてね、旧車を乗るっていうことだと思うんで、それも楽しみの一つだと思ってくれれば、壊れないって思って乗るんじゃなくて壊れるかもしれないっていう風に思って買うことができる人だったら、それが楽しみに変わっていくこともあるっていうことですか？じゃああんまり運転が難しいとか整備ができないと乗れないかもとか、その辺の心配はしなくても、古いハーレーには手を出していっても大丈夫だろうということで。クマさんがついて本来ね、やっぱり要は乗りやすさを求めるものでもないし、あくまで格好がね、自分がかっこよくて乗りたいもんで、そこがやっぱ大事なので、そういうことは気にせず壊れないようにもちろん整備をするわけだしね。ちょっとヴィンテージハーレーの基本的なことなんかの説明をしていっていただきたいんですけど、ハーレーに憧れて例えばこのお店に来て注文をしようかなとかっていう時に、最初に何から決めることになるんですか？フレームがどうなのかっていうのが先ですかね。フレームですか？フレームは選択肢はどんなようなものがあるんですか？一般的には年式にもよりますけど、サス付きかリジットか大きく分けて、サスペンション、バネがついているバイクか、サスがついてない振動を吸収しないようなフレームかっていうことですね。それは何かどっちかおすすめとかそういうことはあるんですか？あくまでそれは好みなんで、
なんともあれなんだけど、うちで今、一番売れてるのはやっぱりサスなしのリジットのバイクが多いです。売ってる側としてはどうしてリジットの方が売れてると？リジットの方が今流行りのスタイルに近づけやすい。流行りのスタイルっていうのは例えばヴィンテージ、旧車、このスタイルに近づけるにはやっぱりサスが大きく左右される。それはパッと見のじゃあ形みたいなものとか乗ってる姿勢とかそういうのに関わってくるような選択肢になるわけですか？その2択を最初に選んでもらうようなことが実際多いっていうことで、フレームをどっちにしようかなっていうのを考えることと、他にはどういうことを最初には考えていけばいいですか？エンジンですか？エボリューションが良ければエボだし、ショベルが良ければショベルで、もちろん予算も含めて。エボリューションとか、ショベルっていう言葉が出てきたんですけど、うちで扱っているエンジンの種類っていうのはボスどんな種類があるんですか？一番新しいところでエボリューション、次にショベル、アーリーショベル、バンヘッド、ナックレール、あとはスポーツ系。スポーツ系っていうのはどういうものなんですか？エンジンの年式でショベルタイプのスポーツもあれば、エボエンジンのスポーツもあれば。それスポーツタイプとそうでないもの、どういうふうに大きく違うところがあるんですか？エンジンの造形で言えば、エンジンとミッションが別体なものがビッグツイン。スポーツスターっていうのは、エンジンケースに、ミッションケースもついてる。何か乗り味みたいなものとかは差があるんですか？バンク感なんかはやっぱりスポーツスターの方が寝かしやすい。車重的にも軽いんで。スポーツの方が軽いんですね。排気量なんかも違うんですか？そんなに大差ないけど、一番小さいのがスポーツスターで883。いわゆるパパさんと呼ばれるやつですか？で、スポーツスターの中にも1200もあるし、1000もあるし、ビッグツインの方では1200。で、エボリューションが1340。ショベルの後期も1340。じゃあ皆さんがよく気になっている、値段の話なんですけど、古いハーレーはいくらぐらいから乗ることができるんですか？ただ単に車種関係なくで言えば100万以下で乗れるタイプもありますね。それはお店で買って、そういう値段で置いているお店もあるし、個人で買ってそのぐらいのものも手に入るし、買い方はいろいろだけど100万円以下でも憧れのハーレーに乗ることもできるよっていうことで、古いハーレーでいうとショベルなんか乗りたいっていう風に考えている方も多いと思うんですけど、例えばさっき言っていたリジット、フレームをリジットのものでショベルを乗りたいっていう風になるとどのぐらいの値段がかかるんですか？一言に300万以上。300万かかるけど、あと手放す時もリジットっていうのはかなり有利に高く売れやすいから、その辺どう考えてたんですかね。損がしにくい買い物だっていうことですか？と思います。ショベルをノーマルで乗りたいっていう方だったらもう少し安く乗ることもできるんですか？ノーマルであれば200万以下でいけるんじゃないですか。リジットフレームに乗せていくっていうことは価値があることだし人気なことなんですね。あとはじゃあショベルよりも古いパンやナックルに乗りたいなって考えている人なんかはもっと高い価値はどんどん上がっていると聞きますけど、その通りなんですか？どんどん高くなってますね。じゃあここまでの内容でフレームの話とかエンジンの話があって、そういうものを決めた上で
次にさらに決めておくべきこととかっていうのは熊さんあるんですか？次に決めておくことは好みでなんていうのピッカピカに綺麗に仕上げたいとか、最近の流行りのちょっとやれた感じで仕上げたいとか、そういうことと、できればもっとなんとなくねシルエット的なことももし写真でもいいので何か見本があればこっちはやりやすいかな。写真で持ってきてこの人のこんなバイクが好みだみたいのを、何枚か持ってきたりすればそれを説明したりなんかしながらこれはつけれるよつけれないよとかお店ではそういうことが質問したりもできるわけですか？じゃあ、あと2つ視聴者さんからの質問があるのをちょっとお答えいただきたいんですけど、お店の前を通った時に展示車両がいっぱいありましたということで、展示車両をこれをくださいっていう風に注文すればいいんですかということが質問で来ています。ボスどうですか？そのままの形でいい車両もあるし、ベースとして用意してあるものもあれば答えごとでありますね。展示車両と、ベースの車両とあるっていうことなんですけど、実際にはどっちの注文を受ける方が多いんですか？カスタムの方が多いかな。自分好みのものをやっぱりやって、さっきも言っていたかっこいいなって思うバイクを作って乗ってもらうっていうことがオールドマックスとしてはおすすめしていることにもなるわけですか？じゃあもう一つ最後の質問で、いろんなバイク屋さんもあるけどこのオールドマックスさんの強みみたいなものはあるんですかという質問が来ています。いかがでしょうか？うちの強みはまずは在庫が、50から60台ぐらいあるっていうことですかね。電車を見てもらって決めてもらうっていうのが一番安心して購入できると思います。あとは古いバイクでも保証をつけるですかね。あと、エンジンに関して言えば一応全部開けて中を点検して保証をつけて売ってるっていうのがうちの売りだと思います。今日は入門編ということで価格や、車種などを簡単に説明しましたが、次回は中級編ということでカスタム内容、フロントフォーク、サス、もう少し細かいことを話していきたいと思います。わかりました。ありがとうございます。じゃあ、あとは展示車両などを実際に見ながら先ほど上がったエンジンだとかその部分をちょっと説明していきたいと思います。とりあえずこのバイクがエボリューションの1340のビッグツインで、特徴は、ここのヘッドのなんとなくこの形で、ビッグツインはこのエンジンがあってミッションがこの別体、これが一番簡単な見分け方。エボリューションでもいろんな型があるんで細かくは説明できないんだけど、これがショベルヘッドというエンジンです。特徴はこの形、ショベルのビッグツインでエンジンがあってミッションがこの別体になってる。これがパンヘッド。これの特徴はこのパンみたいなカバーと、ここの形状がさっきのショベルとはちょっと違うという。このパンヘッドに関してはここにエンジン番号が打ってあって、ここの頭にこれ 68FL って書いてあるんで、58か 58FL なんで一応1958年式っていうことです。じゃあそこを見れば年式の見分けができるエンジンもあるっていうことですね。これがアーリーショベルで、先ほど言ったショベルヘッドとパンヘッドの間のモデルです。だから腰下がパンヘッドに似てて上がショベル。
もちろんエンジンとミッションが別々。これが、ナックルヘッド、1936年から1947年まで。特徴はまあこの形。なんせ高いバイクです。このバイクがエボリューションのよく言うスポーツスターで、こちらがショベルのスポーツスター。まあ一般的にアイアンショベルと言われているバイクです。特徴はヘッドとエンジンとこのミッションが一体になっているタイプがまあスポーツスターと言われてます。こちらはエボリューションのスポーツスターでクランケースが一体です。今日の動画が高評価。ちょっと待ってください。今日の動画が面白かった方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。オールドマックス